走行3分トーキング雪山と私ということで、今日はねウィンタースポーツについてちょっとお話ししようと思いますが、僕がですねウィンタースポーツするようになったのは小学校高学年だったと思うんですけども、あの親もスキーをしていたみたいで、あの残念ながら父はあの小3の時に亡くなったんで一緒に行くことはなかったんですが、その分なんか連れてったらなと思ってくれたのか、母がですねあの僕幼稚園からスイミングスクールに通ってたんですけども、スイミングスクールから行くスキースクールっていうのが冬休み春休みとか結構3、4泊で行くのがありまして、それに弟と一緒に入れてくれて、そこであのスキーの雪山の楽しさを知りまして、まあ4年5年6年あたり冬春と、春なんかはもうゴーグルの後パンダみたいになってあの学校にまた行ってたことなんか思い出されますけども、まあそこでねあの年上の人たちとの交流なんかもあって、まあ出し物をやったりとかそういう面白さもスイミングスクールの合宿、夏の合宿とスキースクールでなんか人を楽しませるとか、あとスイミングスクールをきっかけで年上の人からねこの曲聴いたら燃えるぞなんていうことで、練習前試合前聴いたらめっちゃテンション上がるでということで教えてもらったりして、でまあそういうところから音楽が好きになって、ラジオが好きになって、このウィンタースポーツが好きになり、そして現在はスキー場で喋る仕事なんかもいろいろさせてもらってるということで、中学高校っていうのはやっぱ中学はクラブで忙しくなってウィンタースポーツから離れて、高校はまあいろいろあって学校行かなかったりとかね、スキーとかスノーボードどころではなかったんですけども、落ち着いてきてフリーターになってから東京を住み出して何年かした時にあのスキー行きませんかと誘ってもらって、子供以来スキー行って、で大阪戻ってきてフリーターでバイトをしてる時にちょうどスノーボードなんかが流行りだして、スノーボード初めてやってみようということでバイト仲間と行ってスクール入ってね、であのスキーの覚えもあったんでスピードにはちょっと慣れてたんで滑れるようになって、現在はどっちかといえばスキーよりスノーボードの方がまだ滑れるかなという感じで、スキーはね奥が深いというか、小学校以来ちゃんとやってなかったんでもう一回しっかりやりたいなとか思うんですけども、で僕があのバイトしてたところの人もものすごいスノーボードが好きで上手くて、いろいろ誘ってもらって北海道初めて滑りに行ったりとか、そんな経験をしてですね、現在は2カ所のスキー場でゲレンデラジオ DJ をさせてもらっているという関係もあります。ということで今日はですね、昨日3、40センチ降りまして、なかなかいいコンディションになっておりますけれども、今からまたゲレンデ視察という名の楽しいクルーズに出かけたいと思います。走行3分トーキング、今日は雪山からお届けしました。さよなら、バイバイ。